こんにちは、モンチーパンダガラスのモーさんです。理科室でトンボ玉を作ろう。動画ナンバー162です。字幕の表示、非表示などの設定をしてご覧ください。モンチーパンダガラスでは、番号の色で内容を分けています。これを作ります。使用したガラスです。動画の最後で余熱台を紹介します。動画6で紹介している集中円バーナーを使用します。ダイソーやセリアで販売しているステンレスストローを使います。ステンレスストローに A27 ブラウンをつけて風船を作ります。割って使います。頭、足の順番で作ります。頭の工程です。G36 無色透明を一旦硬い状態にします。直径約 18mm です。A27 ブラウンをポチッとつけます。動画161ではこの後コテで押さえました。今回は押さえません。そのまま溶かします。直径約 9mm の G36 無色透明を押し込みます。溶かして外します。そのまま溶かします。左官ごてで平らにします。溶かします。左官ごてで平らにします。溶かします。キノコみたいな形になりました。動画161ではこの後キノコみたいな部分を取り除きましたが、今回は取り除きません。このまま頭として完成にします。余熱台に乗せます。バーナーから約 170mm の位置で温めます。次は足を作ります。G36 無色透明を一旦硬い状態にします。直径約 18mm です。先端を温めたら A27 ブラウンの破片を貼り付けます。熱で貼り付けます。はみ出ている部分を取り除きます。G36 無色透明をポチッとつけたら引き伸ばして炎で切ります。後で分かったことですが、きなりガラスの A11 無色透明が先端に混ざっていました。12個の点をつけました。溶かします。ここで気がつきます。鉛ガラスとソーダガラスが混ざったため黒くなってしまいました。きなりガラスの A11 と佐竹ガラスの A27 が混ざったのが原因だと思います。剣山に押し付けます。何度も押し付けると穴の位置がずれたりするので、押し付けるのは基本的に1回が良いと思います。溶かします。下向きに溶かすと空気が入る可能性が高くなるので、上もしくは水平で溶かします。溶けました。左官ごてで平らにします。溶かします。剣山で刺した部分が伸びました。左官ごてで平らにします。溶かします。先ほどよりさらに伸びました。左官ごてで平らにします。押さえすぎると模様が崩れるので、押さえすぎには注意してください。溶かします。半透明な黒が鉛ガラスとソーダガラスが混ざった部分です。E28 淡い白を接続します。一旦切り離してガラスを減らします。回収します。再び G36 無色透明を接続します。E28 淡い白を外します。足が完成しました。余熱台から頭を取ります。温まっているのですぐに炎の中に入れることができます。頭を柔らかくしたら炎の外に出して足を差し込みます。気持ち浅めに差し込みます。この後頭を溶かして足側にかぶせていくので少し浅めに差し込むのが良いと思います。頭側のガラス棒を外します。斜め上に向けて頭を炎に当てます。炎から出します。
頭の透明ガラスを溶かします。炎の外へ出してガラスが下がるのを待ちます。頭を溶かして足側へかぶせていきます。ずっと炎に入れているとガラスが溶けすぎて頭が崩れてしまいます。炎の中に入れたり出したりしながら溶かしすぎないように溶かします。炎の中に入れすぎ、溶かしすぎには注意してください。炎の中へ入れる、炎の外へ出すを何度も繰り返して徐々に溶かしていきます。ここで急いで一気に溶かすと形が崩れて失敗する可能性が高くなります。急がずに時間をかけて溶かしてください。4分ぐらいでなだらかな形になりました。このなだらかな形にするのがポイントです。G36 無色透明で覆っていきます。なだらかな形にしてから透明ガラスで覆うと空気の侵入を減らすことができます。ガラス棒を接続します。足は伸ばしても伸ばさなくても良いのですが、ねじりながら伸ばします。G36 無色透明で覆っていきます。左官ごてで整えます。ガラス棒の位置を変えます。全体がよく温まっている状態で炎から出します。58秒後にパーライトに入れます。パーライトは園芸用品です。2時間後に取り出します。寸法です。完成品です。鉛ガラスとソーダガラスが混ざった部分が黒くなっています。きなりガラスの A11 と佐竹ガラスの A27 が混ざったのが原因だと思います。背景を濃い色にするとクラゲの色や形が見えやすくなります。動画161では背景に濃い色を使いました。頭の下のスカートみたいな部分を示しています。今回のポイントです。頭と足の接続部分をなだらかにしてから透明ガラスで覆いました。こうすることで空気の侵入を防ぐことができます。台座を作ります。クラゲを作っているときに失敗したガラスを利用します。鉄板を約25秒間温めます。温めた面を上にします。鉄板の上に切り落として左官ごてで押さえます。4ミリステンレス棒に残ったガラスを溶かして円盤に接続します。ポチッとつけたら引き伸ばして炎で切ります。溶かします。ガラス棒を接続します。4ミリステンレス棒を外します。斜め下に向けて円盤を曲げます。鉄板の上に置いて手を離します。安定して立つか確認します。少し温めて炎から出します。15秒後にパーライトに入れます。1時間後に取り出します。ここからは小さい炎で作業します。バーナーを小さい炎にする方法は動画160の20分55秒から紹介しています。台座とクラゲを接続します。完成です。再利用したガラスなので色が少し濁っています。台座部分は約35ミリです。余熱台を紹介します。動画の中では約170ミリの位置で温めていました。アルミ製の L 字アングルのサイズが違うのは特に意味はありません。偶然身近にあったものを使用しただけです。
斜めになるようにワッシャーがかませてあります。L 字アングルの一部が切ってあるのは取りやすくするためです。これは重りとして入れてあります。これも重りです。L 字アングルを取り付けます。これで動画ナンバー162を終わります。理科室でトンボ玉を作ろう。モンチーパンダガラスのモーさんがお送りしました。ではまたお会いしましょう。